わざわざありがとうございます。あのイベント、超やばくなかったですか <laughs> 冗談です。私のは、まだまだ真似みたいなものなので。やっぱりメイちゃんや、本物のギャルさんみたいには引かないです。 私のところまでしっかり伝わってきました。みんなすごく楽しもうとしてて、やりたいことに正直で、なんだか羨ましかったです。自分の好きがあって、その道に進んでいくって素敵ですよね。だから、私は私で、これからもっと楽しもうって思いました。 私のやりたいこと。